今となっては結婚は幸せの代名詞。しかし、一昔は嫁ぐということは地獄への入り口と思われていた。お見合い結婚や政略結婚、親同士の都合で結婚させられることもあったみたいだ。そして、嫁いだら最後、その家の言いなりになって人生が終わっていく。まさか、私が現代にもなってそんな経験するとは思わなかった。嫁いびりは当たり前だし、男尊女卑も当たり前。耐えに耐えてきた私は、娘の言葉で目覚めて、正当な権利を主張し、最後には義実家を極限まで追い詰めることに。私の名前はキミコ。52歳で娘が一人いる。夫のたけしは3歳年上で、お見合い結婚。私の結婚生活はむちゃくちゃだった。24歳で結婚して、専業主婦になり、田舎にある夫の実家で義両親と同居することになった。そこでは嫁いびりをしてくる義母と、それを当然のごとく見守る義父と、男尊女卑が当たり前の夫との生活だった。それに夫の実家は、事業をしていてそれなりにお金があり、田舎の中でも家が大きく、ご近所のカースト制度の中ではトップだ。だから、義母や義父が私の悪い噂を流したら、近所の方々は信じて白い目で見てくる。最終的には、私が挨拶してもご近所さんからは、無視されてしまうような状況だった。苦しかったことはそれだけじゃなく、結婚してから5年くらいは子宝に恵まれず、義母からはずっと不良品扱いを受けていた。それに夫からも、なんで子供ができないんだと怒られることも何度もあった。もしかしたら、私の体が無意識のうちに、夫の子供なんて欲しくないと思っていて、その思いが強く、子供ができなかったのかもしれない。しかし、そんな状況が続いていたのだが、30歳の時にめでたく妊娠することができた。これでようやく不良品扱いが終わると思って嬉しさがこみ上げてきた。それに義両親や夫の態度もそれまでより少しきつさがなくなっていった。これでようやくマシな結婚生活が送れる。と安心していたのだが、生まれたのは女の子。義両親や夫は跡取りのために男の子が欲しかったので、女の子を産んだ私は、またしても不良品扱いを受けることに。私は子供が生まれた喜びと、ようやく子供が生まれたことで義実家に認めてもらえると思って喜んでいたので、そこから一気に地に落とされた気分だったし、実際、義両親や夫からの扱いはひどく、底辺のような生活を送っていた。そんな苦しい結婚での唯一の救いは、娘の存在だった。あんな環境で育っているにもかかわらず、誰にでも思いやりを持つことができる優しい子に育った。娘は私が義両親と夫からいじめられている姿を見て、いつも私の味方でいてくれた。でも、娘も女という理由で、義両親や夫からは下に見られていて、可愛がられることなく育つことになっていった。私は、自分のせいで娘が存在な扱いを受けていると思って、いつも申し訳ない気持ちでいっぱいだった。娘に何度も謝ったことがあったけど、その度に私が悪いのではなく、義両親や夫が悪いと言ってくれていた。本当に心が豊かな子に育ってくれてよかったと思う。そんな苦しい結婚生活は、一気に急展開を迎えることに。夫が仕事中に脳梗塞で急死。本当にいきなりのことだった。不謹慎なのは重々承知だけど、夫が亡くなった悲しみはなく、嬉しさと解放感がこみ上げてきた。そこからは夫の葬式関係で義両親から散々こき使われて忙しい日々が続いた。そして慌ただしい毎日が落ち着いてくると、夫が亡くなったことで、私は義実家にいる必要がなくなったのか、義母からは、不良品のお前なんていらない。もう、この家に住むんじゃないよ。さっさと出て行け。と言われてしまい、たった1万円の手切れ金を渡されて、私と娘は出て行かないといけないことになってしまった。
今となって考えると手切れ金が1万円なんておかしいし、夫の財産の相続もないのもおかしいのはわかるが、この時はこんな義実家から解放されることが嬉しかったし、それに1万円ももらえるなんてラッキーと思った。私は結婚してからずっと専業主婦だったので、お金もないし仕事もない。だから、新しく家を借りようと思っても借りることができなかった。なので、無理を言ってしばらく私の実家に帰ることに。両親にこれまでの事情を伝え、娘も私がどれだけひどい扱いを受けてきたか両親に話してくれたおかげで、両親も同情してくれて一緒に住むことを OK してくれた。私はそれまで両親に心配をかけたくないということで、義実家での出来事については両親に何も言ってこなかった。娘もそんな私を見て気を使って合わせてくれていたのだ。そして私の新しい人生が始まった。まずは仕事を探すところからだったけど、50歳を超えて職歴がほとんどないためか、正社員で採用してくれるところはなかった。採用どころか、門前払いで面接さえ受けさせてもらえないような状況が続いた。正社員を諦めてパートとかしようと思ったけど、収入が少ないので、これからの生活が心配だった。かといって、いつまでも実家にいるわけにはいかないので、早く仕事を見つけて家を出たかったけど、なかなかうまくいかなかった。就職活動がうまくいかず落ち込んでいる時に父が、そういえば、たけし君が亡くなったことで、遺産は相続しなかったのか。と聞いてきた。手切れ金の1万円もらっただけで、それ以外は何ももらってないよ。それはおかしいぞ。夫が亡くなった場合で、妻と子供がいると、妻に2分の1、子供に2分の1の相続になるぞ。と教えてくれた。父は司法書士の資格を持っており、相続に関する手続きなども仕事にしているから、そのあたりのことに詳しいようだった。娘も一緒になって話を聞いていたのだが、父からの話を聞き終わると、これまでひどい扱いを受けてきたから、取れるだけ取ってやろうよ、と言い出してきた。私はあんな義実家から離れられるだけでも満足していたのだが、娘の一言でできる限り奪い取ってやろうという気持ちが湧いてきた。奪い取るというか、正当な権利を主張しようと思った。夫の実家はそれなりのお金持ちなので、もし私や娘が夫の財産を相続するとなると、相続税の申告が必要になるかもしれないということで、税理士に相談することに。すると、夫の財産の金額次第で、相続税の申告の必要の有無が決まると言われた。相続税の申告は基礎控除を超えた場合に申告が必要とのことで、今だと3000万円と相続人 ×600 万円を超えたら申告が必要ということが分かった。私の場合だと、相続人は私と娘の2人なので、夫の財産が4200万円以上あれば、相続税の申告が必要になる。そして、税理士からは子供がいてよかったですね、と言われた。もし、子供がいなければ、夫の財産のうち3分の1は義両親に行くところだったみたい。その場合、私と義両親が法定相続人になるので、遺産分割協議をしないといけないことになり、絶対に話がまとまることはないだろうとまで教えてくれた。通常、亡くなった人の財産について、相続人の誰がどれくらい相続するか話し合って、それを遺産分割協議書という形にするようだ。私はそういったことに関して全くの無知だったので、いろいろ税理士に教わることに。結局、私の場合だと法定相続人は私と娘の2人だけなので、遺産分割協議も簡単にまとまった。娘は自分の分はいらないから、お母さんに全部もらってほしいと言ってきた。私はありがたく娘の言葉と気持ちを受け取ることに。もちろん、娘との生活費にも充てるし、将来、娘が結婚した時などに必要なお金を渡そうと思っている。しかし、
大切なのは夫にそもそも財産があるかどうかだ。夫の財産の確認には義両親と連絡を取らないといけない。私は嫌だったけど、義両親に電話で夫の財産のことを確認すると、お前に渡すような財産はない。息子のお金をお前なんかに絶対に渡さない。と言われて電話を切られてしまった。そのことを税理士に相談すると、そういう状況だと税理士では対応ができず、お金は多少かかるけど、弁護士にも依頼しないといけないということになった。そして、弁護士に夫の財産の相続について依頼することに。すると夫の財産について衝撃的なことが分かった。なんと、夫の財産として預貯金が1億円程度あったみたいだ。これは義父の相続対策として、毎年100万円の現金の贈与を受けていた分と、夫の祖父が亡くなった時に夫が相続したお金が合わさっていたもので、夫はこれらのお金に一切手をつけていなかったようだ。しかし、夫が自分で稼いだお金については、ほとんど使っており、その分のお金はなかった。ただ、1億円もあれば十分だ。それに税理士が教えてくれたのだが、相続税では、配偶者は最低でも1億6000万円までは、税金がかからないそうだ。それに私が全額相続して、娘に毎年110万円以内の贈与をすると、贈与税もかからず、どの税金もかからないことまで教えてくれた。そこからは弁護士と税理士が協力して、夫の財産について相続の手続きをやってくれたのだが、義両親がこれに猛反発してきて、なかなか前に進まなかった。最終的には弁護士が、これ以上妨害するのであれば訴えると言い出すと、義両親はそれにおじけづいてしまって、ようやく夫の財産が私のもとにやってきた。私の結婚生活は本当に散々なものだったけど、その我慢代として1億円がもらえたと思うと、これまで我慢してきてよかったと思えた。でも、1億円あげるから、またあの生活をしてと言われたら、絶対にやりたくはない。思わぬ臨時収入があったので、正社員として働く必要もなくなり、新しくマンションを借りて、パートとして働きながら、娘と2人で仲良く暮らすことにした。人生でこれほど充実した時間を味わえるとは思ってなかったので、今では毎日幸せに過ごしている。一方、義両親はというと、夫が亡くなる少し前から、実家の事業の業績が傾き始めていた。そして、これまで夫に贈与したお金や、夫が祖父から相続したお金を借りようとしていたところだったらしい。でも、夫が亡くなり、私に相続されてしまい、当てにしていたお金がなくなってしまった。どんどん貧乏になっていき、その噂が近所に回り始めると、近所の方々は一気に手のひらを返したような態度になり、これまでとは逆に、義両親は近所の人たちから、虐げられるような感じになっていった。義両親はどんどん実家に住みづらくなってきたところで、会社にお金を回すために実家を売却して、築80年のボロアパートに引っ越し、それでも結局、お金は底をついてしまって、会社は倒産してしまったそうだ。お金の切れ目は縁の切れ目。会社が傾いてきた時から、義両親の近くにいた人たちは一気に離れていき、誰も助けてくれる人はいなかったようだ。義両親のこれからの残りの人生は、寂しく2人で過ごしていくのだろう。でも、会社が倒産して、お金がなくなり、貧乏生活になってから義両親は毎日喧嘩しているそうだから、離婚するのも秒読み段階なのかもしれない。私は弁護士からの勧めもあって、相続税の手続きの際に、姻族関係終了届も出しているので、義両親の扶養義務もなくなっているから、完全に縁が切れている。今後、義両親がどうなろうと知ったことはない。私が無知なままだったら、引き続きとんでもない生活を送っていたのかもしれないと思うとゾッとする。でも、いい縁に恵まれて、いろんな人の手助けもあって、幸せな生活を送ることができるようになり、
感謝の気持ちでいっぱいだ。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。毎日更新いたしますので、明日も見てくださいね。